少し遅くなってしまいましたが、この時間ならば他に利用者もいないですね。日頃の疲れも溜まっていますし、ゆっくりさせてもらいましょう。いけませんわね。少し眠りかけていましたか。あら、転校生さんもこれから入浴でしたか。大丈夫ですよ。今は混浴の時間ですから。それとも何か心にやましい部分でもありましたか。転校生さんのような方に限ってそんなことはないでしょう。離れていないで、あなたも湯船に浸かられてはいかがですか。せっかく居合わせたのですから、息抜きに話に付き合ってください。先ほどはみっともないところをお見せしてしまいましたね。休暇の最中とはいえ、湯船で眠りかけてしまうとは。このことはあなたと私二人だけの秘密ですよ。お願いしますね。ありがとうございます。嘘ついたら針千本ですからね。こうして肩の力を抜いてお話ししていると、気持ちが伸び伸びしてきます。いつもは仕事で張り詰めていますから、なかなか羽を伸ばせていません。確かに大変な仕事ではあります。思い通りにいかないことも多数あります。ですが、やめたいと思ったことは一度もありません。トラチオの会長のそばにいたいという気持ちが強いからでしょうね。そのためなら全てを犠牲にできる。私はとても幸せですよ。生徒の中には生徒会を悪の組織か何かと勘違いしている人がいます。生徒会副会長としてとても残念なことです。確かに立場上どうしても憎まれ役になりやすいのはわかるのですが、先入観で判断され理解を拒まれるというのは辛いものです。学内の秩序を守るため心を鬼にして働いているのは認めます。時に辛辣な言葉が出てしまうこともあるでしょう。ただそのために本物の鬼のように扱われるのは心外ですね。私たちもまたあなたと同じ人間なのです。心ない方から冷たいと揶揄されることもありますが、そんなことはありません。少なくとも温泉で船を漕いでしまう程度には人間的ですよ。嘘だと思うのでしたら触ってみますか。冗談です。ですがあなたと仲間として握手できる日が来たら、それはとても嬉しいこと。お世辞抜きに私はあなたのことを評価しておりますからね。今日は特に勧誘するつもりはありません。お互い休息を満喫するために温泉まで来ているわけですし、それにたまにはこうして肩を並べてただ話すのも悪くないものでしょう。そういえば私のことばかりであなたの話を伺っていませんでしたね。もう1時間ほど使っていようと思うのですが、お付き合い願えますか。その間にもっとあなたのことを教えていただきたいので。顔が赤いですよ。のぼせてしまいましたか。